マチュアからプロまで幅広く門戸を開くスーパー耐久。この舞台である理念を掲げ勝利に挑むチームがありました。本来レースというのは1秒でも早くゴールをして勝つために、取り組んでいるというものだと思うんですけども、同じぐらいに大切にしてもやっぱり人を育てるというところなので、自動車ディーラー埼玉トヨペットが立ち上げた埼玉グリーンブレイブ。実はこのチームを支えるメカニックは普段整備士として働く従業員。2013年から人材育成を目的にレース活動を開始。去年2度目のシリーズチャンピオンに輝きました。極限の世界で整備というものを担当してもらって、時間の使い方であるとか緊張感であるとか、そういうものを経験してもらって、やはり人として育ってもらう。今シーズンチームのメカニックに加入したのが入社14年目の飯泉圭介さん。社内の技術コンクールで表彰された実績がありましたが、レースでは普段と違う現場に戸惑いの連続でした。遅いし音もおかしいし、だそういうところやっていかないと。本当にスピード感重視だなっていうのはやっぱり感じて、1秒を争うような戦いになるわけなんで、緊張感はすごいなって感じました。第3戦が始まる5日前、よーいスタート。チームはメカニックを招集し、1秒を争うピット作業を繰り返し行っていました。まあ、本当にミスなくですね、ミスなく確実に素早く、両立させて表彰台の上とかに立っているように力みんなで合わせられればと思ってます。レースは5時間で行われる長丁場。グリーンブレイブは2番手から優勝を狙います。しかし開始から1時間、このアクシデントで緊急ピットインを余儀なくされます。飯泉さんは右のフロントとリアタイヤの交換を担当。メカニックたちは最小限のタイムロスでマシンをコースに復帰させました。びっくりしましたね。続いていただきます。その後は2位をキープし、残り1時間半、チームは最後のピットストップで勝負に出ます。ライバルの意表をつく給油だけを行うピットストップで逆転すると、古いタイヤのままドライバーが見事に走り切り、チェッカーフラッグ。チーム一丸で今シーズン2勝目を挙げました。みんながうまく回って結果につながった優勝だと思うんで、やっぱり全力でやってるからこそ勝利をした時の喜びも本当感動的な喜びを得られますし、そういう成功体験を通して仕事も人間性も成長していってくれたら嬉しいなと思います。好感が一気に増していく。少し擦り跡があったぐらいですね。ああ大丈夫。押されてるっていうか、ヘラメンもブレーキングで斜めに来たっていうか、ヘラメンが折れない。綺麗にリアクトすべてのことができます。
まだブレーキ前ぐらい。一応まあ、また先生が車の方だけ見といてください。マシンにはベースはない。ちょっとドライバーのコメントでは、それほど今は何か変わったとかっていうのはないんですけど、ちょっと実際に当たりどころを見ると影響があるかもしれないなというので、まあ、次ピットとか入ったタイミングでよく見ようということで、はい、時間にあるかわかんない。そうですね、はい、とにかく、ね、結構激しくガードレール行ってるんで、そこが心配ですよね。今入賞ちょっと嬉しいですね。本当に今回は本当に無理かなと思うね。もうタイヤもう余りまくってたやろ。もう新品かと思いますね。でしょ、でしょ。ナイスあんだけ乗っても全然涼しかったな。けど本当にフロントあったでしょ。ちょっとは全然昨日の、うん、あの悪い状況よりはまだ良かった。ありがとうは関係ないですお前反抗期かお前反抗期かお前久々に変わった。久々に納得のしっかりと作戦も変わり、ね、そうドライバーさんの技術もみんな頑張ったと思います。これかもね、特に大きなミスは。ただ、本当吉田のあのイラン接触だけが本当そうですね、あれ水を差したって感じですかね。まあ、本当ラッキーでよかった。まあ、でも本当に下手したら両方飛んでます、ね、そういや、まあ、全然あり得る。ライブセンソンのあれがやっぱりここのオプトポリスの5時間レースって取るのすごく難しいと思ってた中で、本当に最高 の結果が出したことは嬉しく思ってます。車自体が一番速かったわけではなくて、他のチームさんの方がね、やっぱり車自体は速かったと思うんですけど、それをこうやっぱり作戦だとかメカニックたちのほんと1秒2秒のやっぱり、技術力を少しでも早めて早くこうコースに戻してあげるピット作業であるとか、まあ、チームが立てた最善の作戦であるとか、ドライバーさんのその運転する車を運んでくれる技術だとか、そういうものが全てうまく噛み合った一生だと思っているんで、まあ、それが本当に嬉しく思います。はい、あ、世界フラッグ1番で受けられたんで、対抗感もしっかりできたので良かったなと思いました。ホッとした感じですか。ホッとはしますね。5時間どうですか。5時間長かったですね。結構急に対抗感入ってきちゃったりとかもあったんで、やっとホッとしたんで